どうもお疲れ様です。舞姫大学の特別講義でございます。今回ね、ナミさんの方から送られてきた動画2本あったんですけども、そちらの方とは全く違う話題なんですが、私からお送りするのは、仕事がないのも困ったもんですけども、仕事があるのもまたね、一つ自分の人生を災難でしまうところがあるのかなっていうところでございます。ちょっとこう YouTube 的になかなか難しい話題なんで言葉が詰まってしまうんですけども、神戸でね、ある研修医の方がお亡くなりになったんですよね。で、時間外労働が200時間以上あったり百数十時間あったりってことを繰り返して、いわゆる過労だったわけなんですけども、ただ病院記録には残業時間が全く記されていなかったということでね、職場あるあると言いますか、私も勤怠管理をある上場会社に、社員としてねいた頃っていうのがあったんで勤怠管理をしていたんですけども、実態とはかけ離れた記録をつけるんですよ。それが作業になってましたね。で、残業代も当然、記録に即した残業代ってことでほとんど払われないっていう現状です。でも実際現場っていうのは何と言いますかね、大体、16時間から18時間ぐらいの勤務を毎日続けるっていう状態なんですよ。私のいた職場で、そういったね、自ら命を絶つみたいなことは起きなかったわけなんですけども、時間の問題じゃないかなというふうに言われた部分もありました。ただね、この長時間労働っていうのも、その何をするかとかね、本当にその長時間労働の中に労働とされているものと、労働とされてないものが含まれている、これ本当にすごく奥歯に物の挟まった言い方になりますけども、結局勤務していてもその中でね、適度に手を抜いていたりとか気持ちの整理をしながら、いわゆるリラックスする時間を自分で持ちながら進めてるかどうかってところもあるんですよ。極度の緊張状態でずっと続けることはできませんけども、勝手にね休憩をしたりとかね、勝手にちょっとねタバコ吸いに行ったりとか、勝手にどっかで食べったりとかね、休憩時間を割と多めに取ったりとかっていうのが現場の裁量でできるようだと、長時間労働も結構続けられたりするんですよね。いわゆる仕事の中にきちんと遊びの空間を設けることができると言いますかね、ただ今回お亡くなりになった方の現場っていうのは、多分張り詰めた緊張状態がずっと続いたのと、あとは肉体的にも結構ね辛かったんじゃないかなっていうところがね見受けられますね。これからこの事件っていうのは病院や国を相手取っての訴訟ということに進むでしょうけども、訴訟してもねお亡くなりになった方は帰りませんので、その若い医師のご遺族の方っていうのは当然若いお父さんやお母さんになると思いますんで、無念は尽きないでしょうね。けどこういうことって繰り返されるわけじゃないですか。で、私が思うのはこうやって現場の人はねものすごくきつい思いをするんですけども、だけどもその現場に重い労働をね押し付けて、重い責任を押し付けて、割とのうのうとしてる人もいるわけなんですよね。のうのうとって言い方はねあえてさせてもらいますけども、この辺じゃないですか。同一労働同一賃金とかいう言葉ありますけども、全く改善されてないかなっていうこととね、仕事がなくても死んでしまうんですけども、仕事があっても、特に多くの方がね憧れとしている医師という職場についても、こうやってね自らの生命を早めてしまうというところがあることを考えると、複雑なものがあるかなってところですね。はい、では今日はこのぐらいにしておきましょうか。記事の方はそうですね、 URL を下につけておきますんで、よろしかったらご覧いただければと思います。それじゃあ。